はい、皆さんどうもこんにちは、みたです。今日まあ家で一人で撮ってるんですけども、なんと昨日ね、はい、まあびっくりするニュース、まあびっくりするというか規定路線なのかわかんないんですけども、まあそういうニュースがありました。それが何かというと、まあ昨年の9月にね、ちょっと付け人の暴力でちょっと引退してしまった元十両のね、貴ノ富士さん、まあ本名神山剛さんがですね、なんと、まあ、格闘家へのね、はい、挑戦をまあ目指して頑張っていると、はい、そういうニュースが出てきました。まあまだ所属先とかね、まあどういうところでやるかみたいな活動拠点みたいなのは今探していると、はい、そういう状況なんですけども、とりあえずね、まあ、格闘家を目指すと、はい、そういう表明をねしたという、まあ、記事が出ました。そしてその記事の中にはね、最近の写真みたいなのも載ってて、まあ、なんと現役時代から約50キロほど痩せて、まあ、今115キロと、はい、まあ、それでもでかいですけど、まあ、だいぶ痩せましたね。それでしこ踏んでる写真なんですけどもね、まあ僕の素直な感想ですよ。写真見た素直な感想、めっちゃ強そうと思いましたね。まあというのもね、まあちょっと不祥事で、まあ一応不祥事って形かな、不祥事でという形でまあ引退してしまったんですけども、まあ特に怪我したわけでもないし、まあ年取ってるわけでもない、まだ23歳ということで、まあこの世はね、それ今までのね人とはまたちょっとね違った辞め方なので、その肉体的にガタが来てないと、はい、年齢も若いし、これはね期待できるんじゃないかなと僕は個人的にね思ってますね。はい、まあちょっとね、辞め方が、うん、まああまりね、いい辞め方ではなかったということで、あまりちょっと相撲ファンのね人からしたら、まああんまり印象がないのかもしれないけど、まあ僕もね個人的なすごいファンとかでもないんですけど、ただね、これはね、僕はね、まあちょっと期待ですね。はい、まあ、というのも、まあやっぱり相撲の世界から格闘技の世界ね、まあプロレスとかもあるけど、そっちに行く人ってまあまあいたじゃないですか。まあ最近で言うと有名なのはやっぱ大砂嵐さんですよね。はい、僕もアメリカで何回か会いましたけど、まああの人がまあボブサップと対戦して、はい、ちょっとまあなかなかの結果になりましたよね。まああれは、ね、まあその後もうちょっとまあいろいろあってね、まあダメでしたけど、まああの人とかもね、別、その元気な方でしたよね。辞めた人の中では若いし、僕と同級生なのかな、28歳で。まあ体はすごかったけどね、やっぱり、その対応しきれずに、その違う競技に対応しきれずに、負けてしまい、まあ辞めてしまい。そして、まあなんと言ってもね、僕が小学生の時、もう世紀の対戦と言われた、もうあけぼのさんですよ。あけぼの対ボブサップと、もう相撲界のね、横綱、しかも、二桁回数優勝してる、まあ、大横綱ですよね。その人が、まあ、転校、プライドだったかね。まあ、総合、なんか、まあ、格闘技、違う格闘技に転校して、大晦日に試合して、僕もね、子供だからね、めちゃくちゃ楽しみにしてましたよ。どんな試合になるんだろうと。もうめちゃくちゃ盛り上がってたじゃないですか。まあ、当時のこと覚えてる人はわかると思うんですけども、もうテレビもね、めちゃくちゃ煽って、まあ、当時はね、ボブサップも、まあ、ビーストとか呼ばれて、まあ、絶頂期だったし、それと、もう現役じゃない、引退したばっかりの、横綱が、違う競技で対戦すると、まあ、とんでもない盛り上がりでしたよ、あれは。ただ、蓋を開けてみたら、僕もね、子供ながらにね、がっくりしましたね。正直言うとね、当時はね。まあ、その、いわゆる、見応えのある試合ではなかったね。最後、あけぼのさんね、ちょっと倒れたりして、まあ、ちょっとね、あれは、僕もね、当時はね、相撲がやっぱ強いんじゃないかと思ってたんで、まあ今でも思ってるんですけども、まあちょっと残念でしたね。あの結果には。ただね、まあ他にもね、たくさんそういう格闘技に転身した力士はいるんですけども、まあ、なかなかやっぱりね、力を出せてないと。まあその理由は、引退した年齢が上であるとか、まあ、体がね、ボロが来てやめてるからそもそも。っていうのもありますし、やっぱり相撲という競技のね、特殊性ですよね。もう一瞬ですから。10秒、約10秒ですね。まあ10秒以下のことも多いけど、その10秒にもう全力を出すと。その 120% 一瞬で出すというね、そういう体の使い方に慣れてる人は、
まあ、なかなかね、ちょっと長い時間、まあ、2分とか3分とか、4分とか5分とか、まあ、戦うのはね、まあ厳しいですよね。だってそもそも体の使い方は違うんだもん。力の出し方が全然違うんだもん。それは無理ですよね。ただね、この元鷹の富士さんこと、まあ、神山剛さん、この人はね、若いし、そして以前はバスケをしていたと。まあ今あのね、NBA で大活躍している八村君とも、まあ、当時は渡り合っていたという、まあ、その運動神経に関してはね、まあ、相撲でももちろん重量まで行ってますし、重量の上まで、まあ、抜群であると。はい。そこはもう疑いようがない。なおかつ、若い、元気、でかい。うん。これは、しっかりと、その格闘技というものに、まあ、ちゃんと練習していけばね、それ用の。これはね、全然通用できるんじゃないかなと思いますね。うん。というか、通用してほしい。これは、僕もね、まあ、相撲ファンとして、はい、見届けたいなと思いますね。まあ結構ね、その、まあ SNS とか見てたら、否定的な意見が多くて、相撲ファンの人でもね、まあちょっと僕からしたらちょっとびっくりしたんですけども、否定的なんだと。はい。まあ相撲に泥かけたみたいな感じなんでしょうかね。ただ、もう本人はね、まあ引退して、なんていうんだろうな、違う道に進んでるということで、まあ元力士だし僕はね、しっかり応援したいなと、応援したい、うん、応援したいですね。そして注目していきたいと思います。はい。まあまだ、これ表明しただけなんで、その、どこでやるとか、誰とやるとか、そういうのはまだ全然決まってないと思うんですけども、まあね、話題性はあるし、貴乃花さんの弟子だし、はい。まあちょっと、これからの動きに期待したいなと思います。はい。そんな感じです。そしてね、もうすぐ、大阪、違う、7月場所が始まるということでね、まあそちらも楽しみに生きていきたいと思います。シャツ、よかったら買ってね。じゃあね。